はい、どうもこんにちは。今日はこちらをご紹介していくでの、よかったな最後まで見てほしいの。今日はこちら2024年上半期1月から7月まで、もう今回で4回目になるか、4回目になるんやけど、最後は越前市、恐竜さんが住んでる越前市の夜飲みにおすすめしたいお食事どころ様4000っていう動画になってるでの、もしの越前市で飲みに行く方はちょっと参考にしていただけると嬉しいわ。今回での4回目になるんやけど、いやー上半期いろいろ行きました。それでは行ってみましょう。さあ行くぞ。さて今日はこちらでございます。なんと2万円企画やりますということで、恐竜さんのお友達と今日焼肉に来ました。なかなか夜の動画が撮れないので焼肉に来て、2人で2万円使いましょうという日でございます。しっかり食べよう。ぜひ皆さん最後まで見てください。よろしく頼むぞ。メニューはこんな感じで、牛サーロイン、赤身カルビ、ハラミ、ニンニク、厚切り、上タンとカルビ。2万円予算あるからね、いいの食べれる？海鮮も食べる。三吉ラーメンとかちょっと美味しそう。今日は恐竜さんがおごりまして、2万円分払って美味しいものを食べようという企画でございます。知ってる方は知ってますが、先日パソコンが壊れましたので、今回の動画は、ちょっといろいろ簡単かもしれません。皆さんぜひもし恐竜さん頑張れよという方は何か教えてください。この辺お待ちしております。さあ、ドリンクは飲み放題もございます。飲み放題ある。でも今日は単品にします。飲みすぎちゃう。ビール、いたします。サーロインを塩で、はい、3600円のやつと、はい、つぼ漬けハラミ、はいを、一人前と、あと厚切り上タンも一つお願いします。はい、あと何かおすすめってありますか？カルビとかは。あ、じゃあカルビも、はい。カルビはどれがおすすめですか？はい。じゃあお願いします。はい、じゃあ一旦、あとごめんなさい、飲み放題にしてもらって、はい、二人、はい、はい。で、私がこの一番搾りの大ジョッキでお願いします。お得よね。ドリンクメニュー1980円で、だってこれビール生ジョッキ生大2杯飲んだら元取れるっていう話。来ました。お疲れ様です。さあ行くぞ。いやー、さあ美味い。美味い。キムチと韓国海苔とナムル。いただきます。いただきます。キムチいいんじゃないですか。キムチ。あ、うわー、美味しい。いただきたいと思います。まずはタンから。すごい。見てこれ。
すごいね。漏れてんなぁ。めちゃめちゃ漏れてますせ。久しぶりなんで焼肉。なんかサーロイン。あ、タンは焼いちゃいましたか。いや、めちゃくちゃ素敵なお店。これ絶対美味しいって間違いない。すごい分厚いパン。すごいよ。いや、めっちゃうまいわ。では、いただきたいと思います。パン。めっちゃうまっ。パン、飯、ついにお米は切っても有名か。うん、うん、今度はタレでいただきたい。ニンニクとか入れて。明日仕事の方は気をつけてください。ここに。お次はこちら、サーロイン。すごいね。サシが乗ってます。いつもありがとうございます皆さん。すげー、すごい、はみ出てるお肉。めちゃくちゃ美味しいよね。とっても有名。次はもうめっちゃ贅沢にお肉をこの特製ダレにつけて、そしてご飯に。つけたいと思います。間違いない。いや、めちゃくちゃ美味しいって。さあ、こちら。すごいね。いただきます。最後のお飲み物、レモンサワーでございます。ちなみに視聴者の皆さん、もうちょっと口回んないけど、めちゃくちゃ美味しいから、本当にちょっとぜひ来て、もういっぺん来てみて、マジで。さあ、締めの
いや、めっちゃ美味しかった。もう皆さんぜひ一遍来てみてください。飲み放題もぜひ。いや、めっちゃ美味しかったです。いや、めちゃくちゃ美味しかった。ぜひ皆さん一遍来てみてください。とってもに美味しい焼肉屋さんでございます。よろしく頼むぞ。よろしく頼む。今日はこちら清行ってきます。キュウリ、ドライブストアジュンケイ。タンと油。ハンバーグ。心臓。はい。辛味です。白です。大根キムチ。うずらの卵。レンコン揚げ。揚げおろし。揚げおろし。おにぎりです。締めのレモンチューブ。めちゃくちゃ美味しかった。お土産も買いました。明慶、皆さんぜひ来てみてください。レモンに美味しいです。じゃあ、よろしくお願いね。こちら焼肉また食べに来ちゃった。初めて来る店舗様、行ってみましょう。よろしく頼むぞ。今日はこちらでございます。このネギ巻き短所が有名らしいんで、まずこれは頼んでみましょう。そして厚切りタン。ちょっとカルビ頼んでないな。そしてハラミ、貝の実、でステーキ食べるよね。ちなみに京都さん、今日地元のお友達と焼肉に来てます。お友達は出ません。一緒に男のみでございます。
して焼き物、あ、冷麺後で、この間は冷麺食べれなかったな。で、ご飯、行きましょう。ちょっと今日飲み放題やめました。そしてお部屋こんな感じ、半個室かな。さあ、こちら大ジョッキ、お疲れ様でございます。うま、いや今日は疲れてるからニンニクを入れてみますか、さあ枝豆で落ち着くわ。大盛りご飯、ネギタン、ヒレステーキ、ただもろもろでございます。さあ食べよ。さあじゃあまずは有名なこちらのデムソンの名物、さあ行くぞ、ネギタンからいきます。いや絶対美味しいよね、間違いないよね、これ間違いない。さあ、まあっという間に焼ける。うわ絶対間違いないって、あ、間違いないわ。さあ、じゃあこちらのこのタン食べよう。タン、うまっ。めっちゃうま。これめっちゃ美味しいよ。しゃあ、もうちょっとこれくらいでいいかな。これでいいと思う、多分。じゃあちょっと半生な感じで。飲み干さない方が良かったかな。うまっ。でなかなか食べることがございませんが、炙りユッケ、楽しいよね。炙ってあるわ。こちら、飲む予定じゃなかったんですけど、こちら飲みます。厚切りタン、あ、厚切りタンだったらこっちか、こっちか。タン美味しいよね。うまっ。さあめちゃくちゃ増えてます、冷麺もあって。いや、めっちゃいいわ、落ち着くし。パン焼け。ここの厚切りタン、超美味しいよね。うまっ。そしてビール。さあ、お次はこちら。美味しいよね。いや本当に元気出しましょう、夏。レバー、いや食べたかったわマジ。こっちか。皆さん、あ、
美味しい。ちなみにこちらの店舗様、あのお肉好きなオーナーさんが開いた焼肉屋らしいです。うまっ、美味しいわ。もうぜひ頼んで皆さん、マジで。和牛貝のみ。もう次焼くときはちょっと鉄板変えてもらおうかな。めっちゃ美味しいわ。歯の保湿がいいよね。やばいやばいやばい、焼けちゃった焼けちゃった焼けちゃった。貝のみ貝のみ。めっちゃ脂乗ってる。美味しい。おかわりでございます。レモンサワー。さあ、行くぞ。ヒレステーキ。いや、間違いないと思います。ヒレステーキ間違いないと思います。2780円。はい、焼けました。ヒレステーキめっちゃ分厚い。ご飯食べたくなるぐらい。うまっ、めちゃくちゃ美味しい。すごい、あの塩とガーリックとわさびがあったんで、こちらをこうして、食べます。お次はハラミです。ハラミ間違いないよね。焼肉屋さんといえばそうです。皆さん大好きハラミでございます。いや、いっぺん来てほしいか。いっぺん来てほしい。いっぺん来てほしい。越前市の美味しいお肉を。これはハラミかな。ハラミでございます。もうさっと焼いて食べた方がいいよ。よし、ちょっとおかわりタン、おかわりタン、おかわりタン。こちらおかわりです。グレープフルーツサワーかな。プリプリホルモン750円。うわ、めっちゃ美味しいよこれ。白ご飯頼もうかな。間違いないわ。ホルモン、こちらホロホロホルモン。うまっ、めちゃくちゃ美味しいよ。ユッケちゃんラーメン、そしてシャンディガ、こちらユッケちゃんラーメン。うわぁ、すごいよね。焼肉の後のデザート。
半端ないのよ。あ、これね、これ間違いねえわ。いや、ユッケじゃん、めっちゃ美味しかった。めちゃめちゃ美味しかったです。皆さんぜひ、いや、いっぺん来てみてください。めっちゃ美味しい、めっちゃ美味しかったです。めっちゃ美味しかった。皆さんぜひカブズさん来てみてください。じゃあのーよろしく頼むぞ。よろしくお願いね。さあ今日はこちらトントン拍子さん、とってもに懐かしい店舗様。わあ懐かしい。よろしく頼むぞ。こちらお得セットいろいろございますが単品にします。そしてカクテル等々ございますが、なんとこちらの店舗様、セルフドリンクバーがございます。1200円、しかしなんとフルサービスこちらもございます。こちらは店員さんを呼ぶと持ってきてくれるみたいで500円高いですが、今回こちらにしたいと思います。ちなみにキョリさんはお友達と来ているんで、地元のお友達でございます。はい、本日のおすすめもいろいろございますが、お刺身にしようか、何にしようか。メニューは、こんな感じですね。ちょっとひってもに久しぶりなんで、いろいろございます。あ、ちょっと食べたいな。お漬物。山芋とか。あ、ホタルイカも。串カツに焼き鳥。鉄板焼き、ケチャン、ああ出た出た、ピザ、そして揚げ物、こだわりの唐揚げ、ポテトフライ、ほうれん草、あおにぎり、あとで食べようかな。天むす、天むす食べよう。そして冷泉おろそば、最後にデザート、お子様メニューもございますということで、皆さんじゃあ注文します。ディーターセルフサービス飲み放題はこちら500円安いのか。福井名物塩ウニへしこ行ってみました。そしてなんだっけ、岩牡蠣も頼んでみたのと、作りの盛り合わせも行ってみたんで、ぜひ後ほど。さあ行くぞ。それではこちら、お疲れ様でございます。話が進みます。おかわりです。おかわりでございます。こちら串カツ、卵、塩ウニ、そしてお刺身盛り合わせからのダーン、へしこです。福井で言えばこちらいただきたいと思います。まずはこちらお刺身、お刺身、こちら塩ウニ、ちょっとでいいと思います。当てに、ああこれこれ、とてもに懐かしい、これよこれ。でこちら、いやトントン拍子さんもすげえうまいわ。お酒も進みます。生牡蠣、すごい、めっちゃ燃えてるわこれ。
で、さあこちら、こちらをとだけお醤油を垂らしてですね、大変美味しいよね、間違いないよね。お漬物の盛り合わせ、うまい、おいしいよね、へしこでございます。福井の方なら皆さん大好きへしこ。串カツ好きですよね皆さん、串カツ、うん、さお刺身、福井といえばお刺身、皆さんぜひお刺身、ちょっとおかわりはハイボールでございます。さあこちらハイボールでございます。せっかくハイボールなんでこちらもご紹介しますか。うずらの卵です。はい、こちらレモンサワー、ちょっと今日飲みすぎてるかな、とても素敵な店舗様なんで、ちょっと飲みすぎ食べすぎ皆さんご注意でございます。串カツ、うずらの卵、福井に来られた方はぜひ塩に食べてほしいわ。うちの親父がめっちゃ好きで、おいしい。ちなみに塩ウニはこういう、なんだろう、器に入っててめっちゃ食べてたのを思い出す。うちの親父は北方の出身なんでございます。いや、めっちゃ落ち着く、とても素敵な店舗さん。京里さん近いから、近い、まあまあ近いか、近いからこれから通います。今日は、とても飲みすぎる日でございますが、2時間で、1700円、多分4時間になる気がせんでもないです。テムス食べちゃうよね、テムス。だし巻き、こちらおろしそばでございます。おにぎり、締めのハニートースト、めっちゃ漏れてる。それではハニートースト、こちら、そしてウロ、皆さんも締めはぜひこちらの、うん、若かりし頃を思い出しながら、ぜひ。さあ、ごちそうさまでした。今日はこんな感じでございます。ごちそうさまでした。今日はひってもに美味しかった。今日はこちら、トントン美容師さんでございました。それでは、よろしく頼むぞ。